というのは MF6 と申します。これに西ドイツ製の18万します。で測定器はたくさんいろんな測定器あります。ですから私たちは なぜ電磁波測定士協会の認定を持っている人間はこの測定器を使うかっていうのは言葉は悪いんですけど、測定器によってお客様を 数字を変えることができるんです。でどういうことかと申しますと、4畳半でパソコン1台だけあるのを測定するのと、4畳半にパソコン10台あるところで測定するのと違いますよね。負荷かかってる負荷が、簡単に言えば400V のパソコンがありましたよと。でこれかける、まあ、単純な話ですよ。これ10個があったら発生してるわけですね、ここまで。ですけど1個しかなかったら1個ですから400しか出てませんよね。もうこれが4畳半に10個あるのと4畳半に1個あるのとこの影響を受けるんですよね。でこれはなぜ受けないかっていうのは、これ本体にアースをする唯一の測定器です。ですからここからしか拾ってこないんです。他 の測定器は測定するときにおそらくこうやって持っていかれると思うんです。だからこっちからもグラフし、こっちからもグラフし、こっちからもグラフし、こっちからもグラフ、対物体との正確な数字が取れないんですよ。これはここで入ったものに対してしか数字に現れてきません。なぜかというのはこの先にこのエルマクリーンがついてコールドラインに逃がしてますから。でもう一個プラスお客様に信用いただく、これ18万するんですよ。お金もないのに一緒のよう奥さんにエラー怒られましたけど、で ここに書いてあるのがですね MF6、 ちょっと見ていただいて MF6 ってありますよね。あ、FM ですね。これと同機種でこの論文が特定されてるんです。そのお客様の信憑性を持っていただくためにわざわざ18万出してくださったんです。はい、下がらないですよね。これちょっと洗濯バサみたいになってるんですけど、この先がエルマクリーンの本体につながってます。ここにこれ下がらないですね。ないですよね。下げますね。手品ではないんですけど、どうですか。ゼロに近い。ゼロになりました。で離しました。上がりますよね。もう一回つけますね。下がります。今まで、もう一個エルマクリーンというのは申しましたように、その量でパソコン、電子レンジ、ゲームですね。ということは距離を保てないもの。マウスって持ちますよね。ゲームコントローラー持ちますよね。まあ、電子レンジはちょっと別ですけども、まあ、電子レンジはアース取っていただく方がいいと思うんですけど、ね、ですけどもこれもう一度見ていただきますと、今まではこの数字だけ見せて必要でしょう、買ってくださいっていう話だったんですけども、実は電磁波というのは距離を保つとどうなるんですか。下がりますよね。だから距離保ってたら問題ないんです。ただこいつからこの床に流れてしまっているものに対しては空中に浮かないと距離取れない。だから人間に影響がしますよ。だからこれが必要なんです。これはどういう働きをするかと申しますと、フローリングってアース取れないですよね。電気通らないですよね。合板かもしくは霧なんで。だからこれは面100です。あの当たるところは。ですがこの特徴はパッドがたくさんある中でこのパッドだけなんですけど、オンリーワンなんですけれども、サンダーロンという通電性のある繊維を使用してるんですよ。ここにこのパッドに。でここ見てラグありますよね。このシルバーのグレー2個対角線上にあるんですけども。